こちらは栃木県真岡市の佐藤時計店であります。佐藤時計店では時計の販売、メガネの販売、そして補聴器の販売をさせていただいておりますが、その他には腕時計、掛け時計等のオーバーホール、分解掃除、電池交換等も承っております。これはニクソンという時計でありますが、やはり時計の修理をさせていただきました。このようにもし時計が止まってしまった、時間が合わない、そのような時にはどうぞ栃木県真岡市の佐藤時計店にご用命をいただければと思います。またメールや電話でもご相談受け付けておりますので、どうぞ一声かけてください。よろしくお願いいたします。終わります。